不動204号線大津川橋場より、2007年3月10日、撮影大津川は、大阪府内を流れる河川。大阪府が管理する二級河川である。大阪府下の二級河川の水系としては、最大の流域面積を持つ。本校では、主な支流である牧尾川、牛滝川、牛滝川の支流である松尾川についても記載する。牧尾川、 牛滝川の二つの支流の合流地点が、大津川の名称としての源流となる。泉大津市と田岡町の市長協会を流れて、大阪湾に注ぐ。主な支流は二つあり、いずれも泉山脈の山中を源流としている。牧尾川とも表記。泉市牧尾山町の牧尾山山山六付近を源流と、市、泉市内を北上し、大津川に合流する。 流域にある光明池は本河川に属しているダム湖である。中流域は池田谷と呼ばれる。岸和田市大蔵町の泉屑城山登録付近を源流とし、岸和田市内を北上し、忠田岡町内で松尾川と合流し、大津川に合流する流域面積45.4平方キロメートル、指定延長約17.5キロメートルの河川。中流域は山田谷と呼ばれる。 泉市春木川町の高塚山山井付近を源流とし、泉市内を北上し、忠田岡町内で牛滝川に合流する指定延長、約1 2トルの河川。牛滝川合流地点が二大支流合流地点から、わずか1キロメートルほどの上流に過ぎず、大津川水系の三大支流の一つとみなしても、遜色ない八字型を形成している。中流域は、松尾谷と呼ばれる。 ありがとうございます。